事の三好凛香です。営業自己紹介では伝えたいキーワードを3つ決めることをお勧めしています。実は自己紹介ではあれこれいろんな情報を伝えたいと思っても結局情報が分散してきて相手の記憶に残りません。ですので厳選されたあなたの中から伝えたい情報を3つ決めてそれを盛り込んで営業自己紹介を伝えることをお勧めしています。